今日もみんなでバトルやっていきましょう。よし、はじめ一番上行こう。オッケー。で次はここは土管は無視して走っていきましょう。でこれ上で、よし。で次はこのまま渡っていって、危ない。ちょっと待って、どうしよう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 、下危なかった。これあえて取っていった方がいいと思うけど大丈夫かな。よし、やばい、キノピオが来ましたね。一応デカになりました。これで当たってもいいですけど、これはなるほど、こっから行けってことね。で次はこっち、うーやっぱりか、右、よしよしよし、危ない、キノピオが来てる。よし、次はうわ、これ一回アイテム取っていこうか、絶対やられちゃうこれ。よし、オッケー。次は左、上、オッケー。もうここは当たってもいい覚悟でいきましょう。一回はね、もう当たっていい覚悟でいって、ね、どんどん先に進もう。え、ちょっと、なるほど、やっぱここ一回当たらなきゃ次に進めんかったね。よかった、アイテム取ってって。よし、この青の土管に入ると、そこにはゴールやった。待って、みんな来れるかな、これ。キノピオどこいる、ありがとういえいえ、こちらこそね、待ってくれてるんだね。よし、待って、マリオは、マリオ、マリオ奪う気だ、マリオは奪う気だ。ちょっとギリギリまで待ちなかったけど、え、ちょっと待って、ルイージとキノピオ重なってない？開幕1戦目勝ててよかったね。お、テトリス99バットマリオなんとかって書いてたね。どんなコースだろう。テトリスでしょ。まあテトリス感はまだないよね。これはジャンプして、まあこっちに行くしかないよね。まあ、この土管に入ると、なるほど、テトリスの形してんな、あのブロック。これはどこに行けばいいんだろう。上、上に行って、あ、待って、上なんかトゲが見える、怖いな。これ落ちてくるやつかな。これ左から行こうかね、左から行こう。ちょっと待って、ちょっと待って、バチってマジで上がれない。よし、上でやられてんな。これは気をつけていけってことか。よし、で上行って、うーん、左、よし、え、ゴール早くない？ちょっと待って、ゴールさせて、ゴールさせて、よしギリギリ。さて1の1来ました。1の1っぽいステージですけど、よし、あ、引っかかっちゃったか。で次3、4、ここか、 OK。 やっぱマリオ分かってんな。これは踏んでいこう。よし、来た。次は土管に入る、そしてジャンプ。これ負けられません。ゴールかな、ゴールじゃない、なんかしたことあるなこのステージ。多分次1の2が来るんでしょう。なんかしたことあるなこれ。でこのまま渡っていく。ここクリボー来るんだよな確か。あ、クリボー来ないの。あー、危ない。ここか、ここパックン現れなかったっけ。大丈夫、パックンのパックン地帯抜けました。でこのまま渡って、このリフトを乗り継いで右に行くと中間ポイントか、まだあんのね。オッケー、了解です。あー、爆速ランナー速そう足が。さてスーパーマリオブラザーズ21の1来ましたか。スーパーマリオブラザーズ2はあんまりやったことないんですけど、これなんか前にもしたことあるよね。いや、キノピコ投げないでくれ、キノピコ一緒に連れてってくれない。よし、でもね、キノピコは僕は抜きましたよ。よし、でこれも渡っていく。これはオープン乗っていこうか。で中間ポイントも取って、ルイージ早いな。よし、上からか、上から行こう。あーくっ、あー乗りすぎちゃった。まあいいか、ゴールできたし。めっちゃ楽しそうな題名だね。スカイレース、いいコース名だ。スーパーマリオワールドのスキンか。どこに行こう、一番下でいいかな。うおー、はやめっちゃビビった、早くない。よし、でジャンプ、よし、ジャンプ、慌てずに行こう。え、待って、ジャンプでしょ。で次これは上かな。なるほど、これでやり直ししよう。そして最近ですね、歌ってみたを出してみたんですけど、おそらくね、見てくれた方いますよね。意外と恥ずかしかったんですよ実は。でもそれでもですね、なんか褒めてくださった方ね、本当ありがとうございます。で次も風か、キノピオには追いつい、これ何、ちょっと待って、これこれ難しい、これどういうことだろう。
よし来た。次上でしょう。マリオが今一番速そうだね。よし、オッケー。そして今度は左で、これは右。あー、このツタ難しいな。ジャンプ、うー、掴まれないマジで掴まれない。よし、あ、マリオちょっと待って、マリオが下から来てる。まずいマリオが下から来てる。早くジャンプ、オッケー。で次は左で、次右ね。ジャンプ、ちょ待って待って、ジャンプ、よーし勝ってない。いや、今の勝負はすっごい悔しいね。りんちゃんさんですよね。ぜひもう一度戦いたいですね。来るかな。ちょっと連続でやってるからね、ぜひ来てほしいね、りんちゃんさん。あそこまで煽られちゃ僕も黙ってないですよ。さて来るのか、あー来ないか。それじゃね、次ビットナイトなんとかって書いてたね。よろしくお願いします。ルイージ、よし。で次は右、マリオ踏んでいこうか。で次はジャンプして、オッケー。このね、ツタが結構ね邪魔なんですよね。ジャンプ、このカロンもね気をつけていこう。次は土管に入る。そして次左か、うわ早い、これ大丈夫かな。うーおっとっとっと、これ急いだらまずい、怖い。ちょ、キノコ欲しいめっちゃキノコ欲しいこれ。でジャンプでしょ、うーちょっと待ってくれ。あー押された。ルイージもやられてる。多分僕が今ね止まったからルイージもねやられちゃったんだろうね。それじゃあここはね、もう道も分かったし、ちゃちゃっと行きますか。風がある時とない時があるよね。急に来られたらね結構怖いんですよ。でジャンプ、オッケー。次がこの土管ね。そして次は中間ポイントか。一番遅いと思ったけど、まだ一人しか行ってないんだね。じゃあこれはどんどん上がっていって、こっちでいいのかな。これはどうしよう。こっちか。ちょっと待って、これはびっくりした大丈夫大丈夫、これ大丈夫だよね。そしてバネじゃない、ブランコに乗って右に行くと、でこの土管か。今一番誰だ、キノピコ。キノピコ今下いたね。これ取っておこうか。いいね、この音楽めっちゃ好きなんですよ。めっちゃ可愛いですよね。よし、で次上で左ね。キノピコ負けないぜ。どこ行った、キノピコ、どこ行った、どこ行ったキノピコ。俺はもうしゃがんでから早く降りようか。よし、右と左どっちでもいいよねきっと。これは中間ポイント一回取っておこうか。オッケー。次は左のジャンプ、よし。あ、入れなかった。ゴールはあった、ゴール、やった。ちょっと待って、あー待てない1の1 VM? VM ってなんだろうね。 VS だったらわかるよ、 VS でしょ。 VS だったらわかるんですけど、 VM って何。まあまあ1の1でしょ。ちょっと待って、ピンクエスプラスが2人もいるね。溶岩水道トロイワシ。それじゃあこのレースでね勝って終われたら一番いいんですけど、最後のレースにしたいと思います。落ち着いていこうここ危ない、ここめっちゃ危ないですよ。トロイワシのコースめっちゃ危ない。よーっと、くっ、よし、いい、よし来た、これは来ました。怖い、めっちゃ怖い。大丈夫かこれ、トロイワシ怖いな怖いの作るね、トロイワシ。ここでアイテム欲しい。来たー、ここでどんぐりは熱いですよ。ちょっと待って、右でいいかな。ピンクエスプラスの2人に勝つんだ。うおー、やばいやばいやばい。ちょっと待って、これまずい。やった、中間ポイント来た。そして乗っていこう、これ乗っていこう。あ、待って、これね多分オンオフした方がいいと思うんですよ。あ、来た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 、誰かしてくれたね。渡っていこう、じゃんじゃん渡っていこう危ない、トロイワシ。この動画が良ければグッドボタン、そしてピオキングのチャンネル登録ぜひよろしくお願いします。そして Twitter、TikTok もやっていますんで、動画説明欄の方からフォローをお待ちしております。最後までご視聴ありがとうございました。それじゃあまたね。